売上ランキング第1位、セラミダのエアコン用除菌消臭フィルター。エアコンはどんなタイプでも OK。たった1枚フィルターを貼るだけで、まるで魔法のように嫌な匂いが消え去ります。匂いの分解率はなんと 99.9%。周期系の検証実験でも全ての匂いが半分以下に。秘密は特許技術のセラミダフィルター。全国の医療機関で採用されている実績があります。科学的根拠のあるセラミダエアコン用除菌消臭フィルター。